座骨神経痛は座骨神経剥がしで改善できる。はい、ストレッチ整体師の友です。今回はですね、座骨神経痛を改善させる座骨神経剥がしをご紹介していこうと思います。座骨神経痛はですね、座ってたりとかちょっと前かがみになったりとかする時にですね、後ろの筋肉を伸ばされるとともにですね、座骨神経も引っ張られて症状が出てしまうわけですね。なのでお尻が叩きたくなるようなとか、膝の裏が痛いとか、足がしびれてるとか、そういった症状が出てしまうのが座骨神経痛ですよね。で、座骨神経痛を治すために、いろんなねストレッチとかありますけども、今回はですね、その座骨神経痛にめちゃくちゃ有効なですね、座骨神経剥がしということをやっていこうと思います。座骨神経痛というのはですね、中でどういうことが起きてしまっているのかというとですね、座骨神経があるとします。で、座骨神経の周りに筋肉やら組織があって、こういうふうにありますと。で、組織によってギューッと圧迫されてると、その神経が伸ばされたりとか、ギューッと圧迫されて動けないとかっていう風になります。こうやってね、筋肉があって、その下に神経がありますね。で、ここをこうやって神経っていうのはね、ある程度遊びがあってですね、動くようにできてます。こうやってね、体勢を変えたら引っ張られ方が変わりますよね。これがガチッとね動かなければですね、こう変えた時にブチッと切れたりとかするわけで、ある程度ですね、その動きに合わせての遊びがあるわけです。なのでこうやって動いてるのが正常なんですね。で、この状態であれば座骨神経痛というのは出ないんですけども、周りの組織によってですね、ここがギュッと圧迫されて、この滑走性、滑りですね、滑りが悪くなってしまうと座骨神経痛が出てしまうわけです。なのでこの滑りを良くするということをやっていきます。なのでこうやって組織に抑えられてるとダメなので、ここからですね、座骨神経を剥がしていく、つまり座骨神経剥がしというものを今回やってですね、今お悩みの辛い座骨神経痛を改善することができるということなんですね。では今回ですね、3つのバージョンでやっていきますので、この3つね全部合わせてやっていただくと効果がね2倍にも3倍にもなっていきますので、ぜひ最後まで見ていただいて、1つだけじゃなくて3つまとめてやっていただくことをお勧めします。では実際の内容に入っていこうと思います。今回ご用意していただくものがありまして、それはですね、このタオルですね。このタオルを使ってやっていきます。先ほども言ったように座骨神経剥がしというぐらいなので、筋肉に押さえつけられているものを筋肉から剥がすようにね動かしていくということをやっていきます。はい、そのイメージをね持っておいてもらってやっていただければと思います。絶対に守ってほしい注意点があります。痛みを伴わないようにやってほしいんですね。例えば今から足を上げていくっていうことをやっていくんですけども、足を50度まで上げると痛みが出てしまっている人、こういった方であれば50度まで上げるのではなくて40度まで下げた状態で、セルフケアをですねやっていただくようにお願いいたします。今からやることをですね目いっぱいの力でやってしまうと、その後に症状が強くなってしまうことがあります。やっぱり痛みが強くなってしまうと不安な気持ちになったり辛かったりもしますので、痛みの出ないようにやってほしいですね。なのでこれは、絶対に守ってほしい注意点になりますので、それを考えながらですねやってほしいと思います。左の足が座骨神経痛になっているということを仮定してやっていきます。こういうふうにね伸ばしてもらうんですけども、この時点でもう痛い人もいます。こうやってね、お尻が痛くないとか太ももの裏が痛くないとかしびれが強くならないとかっていう方はですね、この状態を作っていただいてですね、このタオルを足にかけます。この時もこういう風にかけてしまうと多分痛いと思うので、ちょっとね膝を曲げた状態でこうかけてもらって、でかける場所は半分よりつま先側にでこうやって伸ばしていくということをします。この状態でですね手を使って引いてきます。で足首をリズミカルにギュッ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 、こうすると下の筋肉がパンパンパンと伸びてると思います。それと同時にですね、その下にある神経がギュッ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 と動いてます。その下の滑走性、こうやって動かすことによって滑走性が増していくということなんですね。なのでこれを痛くない範囲でやってください。ギュッギュッギュッと。あまり強くやると痛みが出るんやったらちょっと弱めにギュッギュッギュッとやっていただくと。この体勢がもうすでに痛いという人はですね、膝をちょっと曲げます。膝曲げた状態でかけます。で痛くないとこまで伸ばしていただいて、でこの状態で先ほどと同じようにギュッギュッギュッと伸ばしてください。で痛くなくなってきたらちょっと伸ばしてっていう感じで痛くない範囲を探りながらやってください。これで座骨神経の滑走性が良くなっていくということです。はい、ではですねタオルを使ってですねこれ20回やっていきます。かけていただいて引っ張る、1、2、3、4、
5、6、7、8、9、10、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。OK。では次のステップに行きましょう。次はですね、膝の裏側の坐骨神経を特に伸ばしていくということを意識してやっていきます。で、こういうふうにかけてもらうのは同じです。で、ちょっと引いときます。足首を起こす。で、この状態で膝を伸ばしていきます。で、これも痛くなる直前まで、ここで痛いんだったらここまででいいですし、で伸ばしていくということをやっていきます。これも20回やっていきます。1、2、足首を起こしたまま3、4、5、6、7、8、9、10。しんどい人はこうやって寝といてくださいね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK。これで膝周りの坐骨神経の活動性が上がっていきます。はい。で、次ですね、お尻周りの坐骨神経の活動性を良くするために、また同じようにかけていただいてですね、次は股関節を中心に動かしていきます。この状態から引いた状態でギュッと。で、伸ばしてもらって、次またこっちに戻す。ではやっていきます。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。こういう感じですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と OK。これでお尻周りの坐骨神経が伸ばされているということなんですね。活動性が上がってどんどんこう動きがついていくわけですね。なので坐骨神経がフリーの状態になって坐骨神経痛が取れていくというわけです。はい、いかがだったでしょうか。今回の内容は以上になります。今回の内容がためになったと思っていただいたら、ぜひ下からですね、高評価とチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いできればと思います。ストレッチ整体師のともでした。またね。